々になんか壊した。グレーだ。口歌やろこれ。お腹か。ちょっとマシなお腹や。ええやんなあ。感じあるよなこれ。あ、落ちた。落ちたわ。口ぶてよ。口ぶてや。来たか。残念。これまたでかいよ。来た、この島4畳花これ来た。釣ってもうた。やっぱりこの島は裏切らんね。43ぐらいあるんじゃんこれ。やりました。また頑張ります。この島4畳葉来た。42センチでかい。上で42センチ。なぜこの島来ました。42センチ。もう怒ったわ。おこれ取ったらえげつないだ。いよいよ来るぞ。
ママはこの海苔食わんねん。あれはなんか幅海苔かなんかいうやつ。これ青さや。たまにアリゴとか食うけどな。でもグレしか釣ったことない。グレもめったに釣れやんで。青根の裏気になるよ。青根の裏。青根の裏先からちょっと気になってきてんねん。あの辺食いそうやなと思って。あれ浮きないんちゃう？浮きある？ないよな。浮きないよな。イガミちゃうか、イガミ。イガこいつがおったわ。大本命と忘れてたわ、こいつの存在を。あかんかんかん。でかいね、おいでこれ。これはでかい。これはでかいぞ。うわ、でっかいガミ来た。でっかいガミ。うわ、でかい。でかい。海苔できた、海苔で。あ、おさ海苔で。これも40オーバーちゃおうかな。うわー、46。
死ぬ死ぬノリで散る青根の裏一撃やったわノリで死ぬぞって初めてやでも食いそうな感じノリで死ぬくれたノリで死ぬういバイバイいや、全然いかへん。全然いかへん。犬入れるな、ビラ。でっかいよ、まだこいつ。えらいことなったわからんなんでこんなことなってんのやりすぎなって言うかさすが夕方やんああまだ血抜きだああどういう状況やろよいしょ通さなさすぎてないこれ通さなさすぎてる来たチル48ぐらいかなこれもはい死ぬ入れ食い死ぬ6匹目47こんなグレ濃いよなはいみなべこの島の釣果はいこれグレ42センチこれが35ぐらいかなこれね
イガミ46。まあチヌはね5、6枚釣れて、もっと釣れたかな、7枚ぐらい釣れたかな。最初に釣り上げ入ってるけども、年なしも2枚ぐらいありましたね。鍋この島、ちょっとやっぱグレの数はないけど、やっぱ肩は狙えますね、中期なんで。まあでも新年一発目で4乗馬釣れてよかったです。それではまたお願いします。チャンネル登録お願いします。おお、内ぶどじゃん、これしかも。え